皆さん、おはこんにちばんは。ですね、自分が今食べてたのは、マピオンです。はい、一応自己紹介、マピオンです。はい。ですね、自分が食べてたのはこのフエラムネ。はい。これね、これ真ん中普通にラムネなんですけど、空洞、真ん中に空洞があって、こうやって、口入れでね、押さえて、こうやってね、吹くと、みたいな感じでね、こう、笛が鳴らせるんですよ。笛みたいな感じ。うん。俺これね、小学生の頃からずっと食べて、ずっとじゃないですけど、今までこう、小学生から今までずっと食べてたわけじゃないですけど、小学生の頃ね、食っててね。で、今日、今さっき友達と遊んでて、ちょっとノリでね、あ、これ懐かしいみたいな感じで買ってみたんですけど、これめっちゃ楽しいし美味しいです。はい。これ、笛ラムネってね、僕最初から書いたんで、こう、食べ物で遊ぶなって言われる筋合いがないんですよ。これに関しては。うん。もう、笛で遊んでくださいって書いてあるからね。ラムネ食べるのもよし、笛鳴らすのもよしって感じです。はい。で、なんか、前買った、子供の頃買った時よりね、ちょっとデザインが変わってるんですよね。これ、なんか、パイレーツみたいな感じ。海賊。ワンピースですね、これ。うん。ワンピース。ありったけの夢をかき集め、探し物、ピース。だから、こういう笛ラムネがあればね、こう、自由自在に、こう、ボイパのね、あれみたいな。なんだっけ、サンバホイッスルみたいな感じできるんですよ。こうやって今からボイパするから見せてみたいなみたいな感じでね、こうサンバホイッスルするんですよ。まあ 100% 口でやってないってことはバレるんですけど。あ、大地さん、ご結婚おめでとうございます。はい、はい、今回はアプリ紹介です。はい、前回はね、写真アプリについて紹介したんで、今回はその右にあるビデオですね。はい、まあビデオはあんまり使ってる人いないんじゃないかなと思うんですけどね。まあビデオはざっくり言うと、映画とかね、そういう動画を、しまうとこですね。うん、こういつでもこう引き出して見ることができます。はい、ただ動画だとね、もう YouTube があればビデオアプリいらないんじゃないかっていう人はいると思うんですよ。けど YouTube ってね、こういろいろこう動画とかいろいろ見えますけど、アニメとかね。けど映画はね、こう1本分こう見れることなんてね、多分あんまりないんですよ。うん、皆さんも多分あんまりそういう映画1本分とかちゃ見たことないと、あんまり見たことないと思うんですけど、自分もね、経験談として、例えばこう、仮面ライダーのね、ドライブとか、あったんですよ、こう、YouTube で。こう、仮面ライダー適当に調べたらドライブの映画あったんですよ。動画時間2時間半でね。あ、これ映画見れんだ、みたいな。普通はこうやってツッツァヤとかでね、こう、レンタルとか買わなきゃ見れないんですけど、あ、これ YouTube で見れんのと思って、やったら無料で見れると思って見てみたら、パチッと押したら、この動画が有料じゃないと見れません、みたいな。この、押してから、押したらこう出てきてね、結局見れねえのかよ、みたいな感じ。まあそんな感じでね、映画一本分全部をこう、YouTube に見ることは多分あんまりできないんじゃないかなと思うんですけど、まあたまにこうね、公式の方でこう無料でこう、配信みたいなしてるとこもありますけど、例えば今、ね、東映とかね、仮面ライダーのその東映公式チャンネルのとこで、今仮面ライダーアギトが無料配信してるのかな。俺が大好きな仮面ライダーアギト。1話から、まあね、この今20話あたりかな、これ全部無料配信してるんで、よかったらアギト好きな人は見てみてください。はい。で、今はね、それ別にアギトの宣伝じゃないんで、今回アプリ紹介なんだよ。はい、何の動画だよ、これ。本当に。アプリ紹介なんだよ。なかなか YouTube では映画を見れないということで、そのね、ビデオアプリっていうのを紹介してみこうと思います。はい。まず、ビデオアプリをタッチ。はい、そうすると、はい、こんな画像ですね。コンテンツなし。iTunes ストアでビデオをダウンロードできますってありますね。はい、コンテンツなしっていうのは、今、現在自分のね、特にビデオアプリに何も映画とか動画が入ってないから、だからコンテンツなしって書いてあります。はい。で、青いバナーにストアってあるんですけど、これをタッチすると、はい、これ iTunes ストアにね、こう、連動して iTunes ストアのこの映画ってジャンルのところに飛びます。はい、でそんな感じ、こうスターウォーズとかね、いろいろあります。オデッセイとか。はい、で左上のジャンルってあります。ジャンルを押すと、はい、全てのこのジャンルが選べます。 SF ファンタジー、アクション、アドベンチャー、キッズとかね、スリラー、ディズニーとかね、ライブビデオ、ミュージックとか。はい、アニメないのかな、これアニメないわ。こう例えばまあキッズとかやると、こうキッズの映画が見れます。仮面ライダーとかね、リトルプリンス、スヌーピーとかね、ミニオンズ、あとワンピースとか。あ、アニメはここに入ってるのかな。うん、こう仮面ライダーとかね、みんな大好き仮面ライダー、ハリーポッター、ファイティングニモとかね、ディズニーとか。はい、そんな感じで今ホーム画面に戻ったんですけども、ね、ここにその今有名なやつがここにジャケット出てきます。はい、骨物語とかね、スターウォーズとか。はい、でニューリリース、最近出たやつとか、注目作品とかがここにありますね。スターウォーズ、オデッセイ、ブラックスキャンダルで、こうね、奇襲転役、いや、なんかいろいろバンドコールドですとかね、あります。はい、で、映画レンタル200円以下の映画がここにあります。はい、200円でレンタルできる映画ですね。はい、キャビン、これ怖い、怖そうだな。なんか歴史ロマンス、これ歴史ロマンスのシリーズとか。はい、あと塚本慎也監督のコレクションのやつとかね、映画とか。バックマンとか、悪党に粛清王とかね、
笑う日本映画、これはね、あの映画、日本映画のこのちょっとコメディというか、まあ、ちょっと面白い映画みたいな感じですね。謝罪の王様とか、はい、鍵泥棒のメソッド、ジャンルで探す、スタッフのおすすめとかありますね。スタッフのおすすめ、これは多分アップルかな、アップルの、スタッフのおすすめの映画とかね、バンドコールドですとか、アノーマリーさ、悪党に粛清をとか、グランドジョー、でここにリリース日ってあるんですけど、リリース日お立ちすると、まあ、こんな感じでね、あの、まあ、いつ最近、配信されたやつからこう順番にアノマリサとかね、はい、ベストセラーってタッチするとその、ね、スタッフのおすすめのベストセラーがこうやってバッてきますね。はい、で戻ります、はい、あとはこう人気キャラクター大集合、スタンドバイミードラえもんとか、アイラブスヌーピー、ミニオンズとか、アンパンマンとかね、はい、で新規追加、これもなんか最近、配信開始みたいな感じですね。女の子嫌い、傷だらけの2人、ゴージャスとかね、コレクション、政治ドラマとか、スーパーヒーローとかね、バットマン、ベンジャーズのとかの、シリーズとか、まもなく配信開始。これはまだあの配信はしてないんですけど、これからする予定だよみたいな、X ミッションとかね。で、下にこれ、まあ一応隠すとこもあるんですけど、コードを使う、ギフトを送る。で、あと、多分ここ隠すんですけど、Apple ID があります、自分のね。はい。あとこう、Apple ID のその下に、自分の今、ね、あの残高、クレジットの残高が見えます。はい。で、コードを使うってやると、このコンビニとかね、iTunes カードとか買って、それでこうポイントをこうやってチャージすればいきますね。はい。で、ギフトを送るは、そのポイント、iTunes カードのポイントを誰かにこうプレゼントすることができます。はい。そんな感じかな。うん。で、今このおすすめのところが多くなってるんですけど、左にね、左じゃない、右にランキングってあります。ランキングをタッチすると、はい。映画のね、今までのこうトータルのランキング1位が、ラグアゲインとかね、2位がオデッセイ、3位がスターウォーズとかね、モンスターズ、フューリー、オデッセイ、スパイとかね、俺物語とかありますね。はい、あと、うん、スペクター007とか、はい、そんな感じでこうやってあの人気のやつがこうやって1番からこうザーってなってますね。はい、でこのアイガーでちょっとこう倒れたようなマークがあるんですけど、これをタッチすると、はい、ね、こうウィッシュリスト、ウィッシュリストをたまさは、現在ウィッシュリストからです。これはあの自分のさっき見せたね、こうビデオアプリはコンテンツなしだったじゃないですか。その自分が今こう持ってる、保存してるこう動画とか映画があったら、こうここにね、リストにある、ここにパッとできます。はい、で真ん中のやつ、 Siri、Siri は周りに流れてる曲にタグをつけることができます、できました。今流れてる曲は気になりますか？ホームボタンを押し続けてください。タグをつけた曲がそのこのリストに追加され、後でその曲を購入したりプレビューを楽しみいただけます。あ、これすごいな。なるほど。これ例えばこう Siri とかってね、これテデンってこう音声を聞き取るじゃないですか。その Siri でテデンってやって、その時こう例えばパソコンとかウォークマンでね、バンプオブチキン流してるじゃないですか。そうすると Siri が勝手にこうバンプオブチキンを記憶して、多分バンプオブチキン好きなんだなみたいな感じで、この Siri リストにこうバンプオブチキンってこうね、記憶されるんですよ。はい、これリストでね。でこうやって別に自分から保存してないのに Siri が勝手に記憶してるみたいな感じで、すぐバンプオブチキンのとこに飛んで、買うこともできたり、こう視聴することができますね。はい、でプレビューのとこ押すと、まあこれプレビュー履歴ありませんってあるんですけど、これはまあちょっと視聴とかね、ちょっとその映画とかその CD とかちょっと見てみたみたいな、そういう詳細とか確認した時のその履歴があります。はい、で完了。あ、ちなみにその履歴も消すことができます。はい、じゃあちょっとせっかくだから映画買ってみましょうか。なんかレンタルで一応お金はね少しあるんで、うん、オデッセイとかね俺ちょっと興味あるんですよ。はじめ社長がなんか宣伝しててね、これちょっと面白そうだなと思ったんで、はい、だからこうやってオデッセイとかジャケットこれタッチするとこんな感じでね、詳細が出てきます。で、こう右にね2500円購入ってあるんですけど、これ購入ってするとそのビデオアプリにこのオデッセイのジャケットがポンって出てきて、もう範囲的に自分がこう削除とかしない限り範囲的にこうやっていつでも見ることができます。ただこの下のね500円レンタルってあるんですけど、500円で一応入れることはできるんですけど、期限内でいくらでも見れるんですけど、でも期限が過ぎたら、自撮りにその消滅しちゃうっていう、そのオデッセイのジャケットっていうか、そのねデータがって感じですね。はい、で予告編、これなんかちょっと CM みたいな感じ、これ1分2秒ってありますね。1分2秒の予告が見れると。ただこれエアサーバーこれに横画面になっちゃうし、これ見れなくなっちゃうんで、あのムービーはねこれエアサーバー見れないんですよ、この iTunes ストアのね、残念ながら。だからこれは今ここで見れません。はい、でこれに解説、そのねオデッセイがどういう映画なのかっていうのをざっくりわかります。プロメテウスのリドリー・スコット監督が描く奇跡のセーフサバイバルとかね、 iTunes エクストラ、リドリー・スコットのマット・デイモンともいいみたいな。で、ここに、出演者のスタッフ、マット・デイモン、主演ですね。はい、そんな感じ。監督はリドリー・スコットと。情報、ジャンルアクションアドベンチャーとかね、言語オリジナル、英語とかね。はい、下に、標準解像度も利用可能と。そんな感じですね。はい。で、詳細、これは詳細なんですけど、右にレビューってあります。これレビュー、どんなもんかな？評価とレビュー。おー、ここはね、トータルの、レビューです。星が5が一番マックスですね。やっぱ多いですね。はい。
最高です。何のための知識なのか分かるような映画です。とても面白かったです。結構評価いいですね。やっぱりめちゃくちゃ面白かったです。悪くない、星5つけ、結構なんか上から目線ですけど、素晴らしい作品です。いい意味で期待を裏切りました。おお、いいですね。この感想意外とあれですね、作った側としてはすごい嬉しそうですね。期待は裏ないが、おおってほどでもないです。だから星4、すごく楽しみました。結構あれですね、なんかレビュー高評価ですね。はい、うん、これ期待できそう。で、この関連とコースとオデッセイの関連の映画とかありますね。この俳優の出演映画、これ誰だっけ、まあ、そのこのオデッセイの主演の人の、さらにこうオデッセイがまた別にこう出演した映画とかね、ソルトとかエリジウム、ミケランジェロプロジェクトとかね。で、この監督の別の作品、リドリー・スコットがまたこう監督とかやった、映画とかね、うん、すごい古そうな映画とかありますね。ブレードランナーとか、はい、そんな感じですね。買っちゃおうかな。あ、でもこれ100円レンタルってありますね。今週の映画、あ、これだけなんだ。今週1個だけ100円でレンタルできる映画があると。今週はラブアゲインが100円でレンタル借りることができますね。ツタよりだいぶあれですね、お得ですね。でもちょっと残念ながらオデッセイよりも実は気になってる映画があるんですよ。はい、それはですね、これ検索一回これ映画から外れちゃうんですけど、なんだっけな、あれだ、これです。ギャラクシーガイド。映画ある？これない、まだない。うわー、マジか。検索しても出ないもんな。ソングエピソード、すべてって言ってもソングしかないからな。うわ、ギャラクシーガイドないんだ。うわ、残念。うわー、このアプリ紹介もし買うならちょっとギャラクシーガイド あったじゃないですか、香取慎吾が主演の。あれちょっとね、面白そうだなと思って借りようかなと思ったんですけど、ないみたいですね。まだ配信されてないみたいです、まだ。うわー、残念だ。うん、じゃあどうしようかな。やっぱクリードとかいいっすね。クリード、ヒトラー、エレベスト、そうですね、迷うけど、やっぱスターウォーズどうしよう。スターウォーズ迷うな。けどやっぱオデッセイですね。うん、オデッセイ借ります。はい、ただやっぱり2500円、これ自分のそのクレジットのもないし、うん、範囲切り的に見るわけでもないんで、今回自分はね、こう500円レンタルにします。はい、500円レンタルって言って、HD 映画をレンタルでもう一回押すと、はい、こんな感じでね、はい、iTunes ストアにサイン、まずはこう ID 入力して、これから購入するって感じですね。はい、はい、今ねオデッセイのインストールが終わりました。はい、でね、このビデオアプリをタッチすると、はい、ねオデッセイのこのジャケットでいきました。はい、まだね、なんかそういう表紙みたいな、そういう絵はないんですけど、まあ時間が経てばもしかしたらこう出てくるのか、それともレンタルだとこういう、もともとそうこういう感じなのかっていう、ちゃんと買わないとジャケットの表紙が見えないのかわかんないですけど、そこら辺は。はい、で、左上のストアをこうタッチすると、もう一回この iTunes ストアに行って、またこうなんか別のやつちょっとレンタルしてみようとか、こうやっていろいろ調べればいきます。はい、でね、右上の編集を押すと、このジャケット、こう買ったやつとか借りた、レンタルしたやつのとこにこうバツができます。で、これを押すと削除って感じですね。まあ、まだオデッセイまだ1回も見てないんで消すわけにいかないです。そうすると完了と。はい、で、ですね、このオデッセイのこのジャケットを直接タッチすると、はい、ちょっと細かく詳細が出てきますね。このあらすじとか、はい、で、上映時間142分、で、ジャンルがアクション&アドベンチャーって感じですね。はい、で、今これ詳細ってありますけど、関連を押すと、まあ、特に関連項目なしと。はい、で、この再生ボタンを押すと、まあ再生されると思うんですけど、このレンタルした映画を再生してもよろしいでしょうか。再生を開始すると2日で有効期限が来ます。これどういうものか、ことかっていうと、これ再生ボタンの上にあと29日有効ってあるんですよ。これはですね、ほっといても消えるんですよ。うん、まあ、別に再生しなくても29日放置してると自然消滅します。はい、レンタルから。それか、再生ボタンを押した時点でこう2日後消えるって感じですね。はい、だからこのレンタルのやつはのこう消える条件は2つあって、ほっといて何も再生し、普通にこうそのままね、再生されずに29日ほっといて消滅か、それとも再生した時点で2日後経ったら消滅って感じですね。はい、うん、まあ、そんな感じですね。上にこのオデッセイのそのタイトルがでっかくなってます。はい、そんな感じかな。うん、まあそんな感じで、ビデオアプリでした。はい、まあね、これはざっくり言うとビデオを見るアプリって感じですね。要はこうビデオ DVD プレイヤーって言った方が正しいのかな。 iTunes ストアで DVD とか買ったりレンタルして、それをこのビデオアプリのこう、まあ、ビデオプレイヤー的な感じのとこに、その iTunes ストアで買ったりレンタルしたディスクを入れて、ビデオアプリで再生って感じですね。はい、まさにこうビデオプレイヤーというか DVD プレイヤーとか、そんな感じです。は
はい、なのでまあね、今はちょっと忙しいかもしれませんけど、こう長期休暇とか、ね、長い休みになってちょっと暇だなと思った人は、でもこう伝えとか業に行く体力ないなとかめんどくさいなと思った人は、ぜひね iTunes ストアで行ってこうね買ったりレンタルしたりして、こうビデオアプリを使って見てみてください。まあいい秘密の暇つぶしになると思います。はい、まあ別にこう購入でね、こう半永久的に保存するのもいいですし、まあ、ね、ちょっと一回映画は一回見るだけでいいやと思ったら、レンタルでね、あのお安く、まあ、ちょっとお得な500円でこう1個レンタルできるんで、まあ、1回だけ見るっていう主義の人ならレンタルがいいんじゃないかなって感じです。まあ、そこら辺は、お任せします。はい、それでは今回は以上、アプリ紹介のビデオでした。あ、そうだ、ですね、これからまあ近いうちオデッセイを見ようかなと思ってるんですけど、 iTunes ストアにね、こうオデッセイってやるとこうレビューとかあったじゃないですか。自分そのオデッセイ見終わったら、この iTunes ストアのレビューに、オデッセイのレビューにちょっといろいろ残したいと思います。評価とかコメントをね。うん、なので、まあ、これからオデッセイちょっと興味あるなと思った人は、ぜひね、俺マジでこう厳しく採点するんで、ちゃんと内容見てね、星とかつけるし、こうコメントもしますんで、うん、まあ、iTunes もし興味、オデッセイどうなのかなと思ったら、 iTunes ストアのそのレビューのところにオデッセイレビューっていけば、あのマピオンって名前でレビューつけるんでね、あのそれを確認していただければ、こう自分自身のね、あのオデッセイを見た感想が見れるんで、よかったらそれを参考にしていただければいいかなと思います。はい、それでは今回は以上、今回ね、まあ、もう一回言いましたけど、アプリ紹介の、ビデオでした。今度こそ、じゃあ